ようこそ笠原翔太郎選手、横浜 DeNA ベイスターズへ、イエーイ。はいどうも、ベントスコアと名乗るものでございます。本日はですね、まあ初めての試みというところで、現役ドラフトというところで、どんな選手が放出されて、どんな選手が来るかというところで、まあ心機一転ですね、ワクワクあり、ドキドキあり、悲しみもありといったところだったんですけども、横浜 DeNA ベイスターズから細川選手、さらには中日ドラゴンズからね、笠原選手、まあ実質トレードのような形にはなったんですけども、笠原選手を獲得いたしました。ということでね、いつも通りこの笠原翔太郎選手について、詳しくこの動画で解説の方をしていきますので、早速ね、プロフィールの方から見ていきたいなというふうには思います。はい。笠原翔太郎選手、1995年の3月17日生まれ、27歳というところで、まあ、獲得しました京田選手や浜口選手、佐野選手と同期な、世代というふうにやっています。さらには新潟出身というところで、オーナーと同じ出身地ですし、178センチ。85キロ、左投げ左打ち、2016年ドラフト4位の、ピッチャー、サウスポーのピッチャーでございます。はい、今年のね、成績の方なんですけども、まあ、4試合の方になりました。17イニング投げまして、防御率が 5.29、1勝2敗、QS1 回、奪三振率 4.24、WIGP が 1.59 といったところでした。まあ、5回1失点でね、ヤクルト戦投げて、勝ちがつくというゲームもありました。2軍の方なんですけども、9登板投げまして41回、防御率 4.61、 1勝4敗、奪三振率 7.02、 WHP が 1.41 という、選手でございます。まあ、続きまして、まあ、笠原選手の実績の方なんですけども、まあ、2019年に開幕投手、しまして、まあ、規定ね、投球回はまだいたことはないんですけども、まあ、1年間ローテを守ったシーズンというものもありましたので、まあ、実績はないとは言えないような、ピッチャーなのかなというふうには思います。通算成績の方はですね、54試合に登板しまして、229回、イニングも投げてますし、11勝13敗、負け越しているものも2回完投してますし、防御率 4.44 というところで、いう感じのピッチャーでございます。まあ、笠原選手との、特徴と最後にですね、まあ、これから期待したいところというものをね、お話しさせていただきたいなというふうには思うんですけども、まあ、やっぱこのピッチャーの主な特徴としましてはですね、やっぱチェンジアップっていったところですよね。鋭く落ちる魔球と言ってもいいようなチェンジアップと、まあ、ストレートですよね。まあ、ストレートも速くはないものの、やっぱチェンジアップと、ストレートの、コンビネーションというところで、空振り取れるピッチャーなのかなというふうには思いますし、あとはカットボールといったところの球種もありますので、まあ、カットとチェンジで、混ぜつつ、ストレートというところで、コンビネーションで、どんどん空振りを取っていくピッチャーなのかなというふうには思います。まあ、こういうタイプのピッチャーですので、まあ、コントロールいいんじゃないかなっていうイメージあるんですけども、なかなかその魔球のチェンジアップがね、制球できなかったりというところがありますので、ちょっとコントロールはアバウトな、ピッチャーなのかなっていうところと、まあ、アバウトがゆえにやばいところに行ってしまって、ホームランを打たれてしまう、非常気味のピッチャーなのかなというふうには思いますので、もちろん本当に活躍してほしい、ピッチャーなのかなとは思ってるんですけども、やっぱちょっと屋外球場が苦手っていったところと、まあ、非常癖というところがありますので、まあ、ハマスタというところで投げる環境、ちょっと正直苦戦するんじゃないかなと思うところがあるんですけども、やっぱり復活に期待したい、ピッチャーなのかなというふうには思いますので、ローテーションを担うようなピッチングというものをしてほしいなというふうには思います。あとはですね、まあ、砂田選手をもうね、出してしまったというところで、サウスポーなかなか、不在なところがありますので、まずはね、開幕ローテ担うような先発で試していくのかなとは思うんですけども、全然私は、中継ぎができるピッチャーなのかなというふうには思いますので、やっぱサウスポーの枠ですね、まあ、東選手や坂本選手と、競争していただいて、やっぱり一角というものをね、担ってほしい、ピッチャーの一人なのかなというふうには、思っています。本当に楽しみで、仕方ない、京田選手のダブルでの活躍というものを期待して、来シーズン応援していきたいなというふうには思います。それではですね、皆さんのね、笠原選手に対するコメントというところを皆さんがね、期待してますので、コメントの方よろしくお願いいたします。はい、今日はね、こんな感じで終わっていきましょう。ここまでご視聴ありがとうございます。よければね、チャンネル登録、高評価、コメントの方よろしくお願いいたします。いつもこんな感じでね、撮っておりますので、まだ見てください。それではですね、お疲れ様でした。さよなら、バイバイ、絶対活躍して